大丈夫ですか？このまま何もしない自分に戻れば、もう二度と戸川は俺に笑いかけたりしない。荷物持ってるので気にしないでください。ダメだ、そんなの全然大丈夫じゃない。俺はただの上司にはなれない。すごく特別な人です。可愛く笑いかけてほしい。俺のために怒ってほしい。俺のせいで泣いてほしい。喜怒哀楽全部欲しい。とか君が好きだよ。おせいさんが好きです。死ぬほどおせいさんが好きです。好きだからです。その時はまた付き合ってくれる？こそこそ。君が隣にいない明日の方がずっと怖いって思った。君の知らない新しい幸せを俺も同じように知りたい。良くも悪くも君の人生の一部になる自信がある。まずいさん、死ぬ気で口説いてました。むずさん、全てになってください。大丈夫です。喧嘩もすれ違いも誤解もほっとしましょう。それで80歳までずっとこうやって仲直りしましょう。今日より明日、明日より明後日、明後日より5年後、俺は君。